どうも皆さんこんにちは、斉藤マキセルと申します。今回は、モッド生物のケラトサウルスをテイムしていこうかなと思っております。ケラトサウルスは、ジュラ紀中期から後期にかけて生息していた肉食恐竜で、名前の意味が、角を持つトカゲっていうだけあって、頭の先端にね、ちっちゃい角みたいなのが生えてるんですよ。まあなんで今回はですね、そんなケラトサウルスをテイムして、で、その気になる見た目を観察しながら、性能面の方も確かめていこうかなと思っております。さあ、ということで、ケラトサウルスをテイムしていきましょう。で、まあ、ケラトサウルスね、割と有名な恐竜やと思うから、結構知ってる人多いと思うんやけど、意外とね、このアークいなかったんですよね、もともと。だからね、なんでケラといいひんねやってずっと思っててんけど、ジュラシックパークのモッドがあって、そこにね、入ってたんすよ。ほんでね、それがケラトがこちらになります。ケラトサウルスレベル100、95。そしてなんかもう一匹おったんよな、そっち。どこ行った？あ、おった。これ。これが、あ、130と。まあ、こんな感じの恐竜よ。ということで、早速ね、ケラトサウルステイムしていきましょうか。まあ、3体おるから、今回ちょっとこの3体を全部テイムして、なんか持って帰ろうかな。サイズ感的にはね、ケラト結構中型ぐらいの、ラプトルより一回り、でかいぐらいの感じかな。で、今結構頭入ったな、ダメージ。頭が弱点なのかもしれない。なんか、ちょっとどうしたあいつ。あーなんか、堂々口に掴んでる。あーなるほどね。掴みモーションあんねや。ただどうしたこいつ。どうしたどうしたどうしたなんで掴んでそんな、どこ持っていく気やお前、その堂々。なんか、食うならなんか、一思いに食ったってほしいけどな、なんか。おい、どうしたんや。その堂々割とかわいそうやぞ、それ。食うんか食わんのか。はっきりしたって欲しかったけど、よし。昏睡完了。まあ、昏睡値、気絶値自体はあんまり高くないのかなっていう感じで130落ちました。ほんならちょっと残りの100と、90かな。こいつらもちょっと手にしていきましょうか。他のやつどこ行った？もう一体おったよな。おっと、おー、危ない。攻撃判定が結構なんか狭そうな感じしたな、今。なんかまた堂々になんか襲いかかれ。あ、いや、いって、おーっとー、マジか。あー、ラプトル、あ、助けて。あ、ラプトル、ラプトル捕まった。やべ、ラプトルいけんねや、こいつ。なかなかやな。ちょっと待って、俺のラプトル返してくれへんか、お前。返せ。お前、俺のラプトル返せ。その掴んでるラプトルを。よし。ふぅ。2体目も寝たな。あと1匹。なるほどな。掴み攻撃は結構油断したらダメやな、これ。で、なんかあっちの方にケラといいんかった。これか？あ、おっと。何してんだ、こんなとこで。おぉ。やべ、あぶね、あぶね。捕まったらやばいからな。ちょっと距離取りながら、撃っていこう。あれ、逃げてるかな。いやー、ちょっと待って。油断させといてきやがったな、こいつ。逃げてるかと思ったけど。またなんか、堂々掴んでは、遊んでやがるんだ、あいつ。よし！オッケー！落としたね、こいつが、95か。よっしゃ！まあ、3体昏睡さしたし、まあ、こいつらが起きるまで待って、で、起きてから、見た目と性能を確かめていきましょうか。さあ、こんな感じで、元気に起きて走り回っております。こちらがケラトサウルスでございます。さあ、1匹遅れてるけど、さあ来い。よーし。これよ。おー。
よし、まずはちょっと観察していこう、見た目を。こんな感じ。これ。これは結構クオリティ高くない？ケラト。うん。まあ特徴的なのがやっぱり最初に言ったように、頭の先端についてる角。で、なんかアロサウルスみたいなこの、なんか特有の、この目の上の部分の、なんていうんかわからへんけど、これがついてて、んで、背中にもちょっとトゲトゲが生えてて。で、サイズ感的には、やっぱり中型ぐらいかな。まあ、こんな感じで、中型ぐらいのサイズ感で、で、模様が、なんか縦縞みたいなのが入ってるな。うん。これよ。ほんで、意外とね、なかなか顔つきがスリムというか、全体的にちょっとスタイリッシュより、やねんけど、ちょっとずんぐりした感じもあるという、なんかこの絶妙なバランスっていうのがめちゃめちゃいいな。これなんか、やっぱ恐竜らしいというか、結構やっぱ有名な恐竜だけあって、まあ、これぞ恐竜っていう感じの。もうこれしか出てこへんけど、マジでそんな感じせえへん。俺結構好きなようなケラトサウルス。だからマジで最初にも言ったように、このアークにいい品買ったんが信じられへんかったぐらいで、とりあえず見た目のクオリティはめちゃめちゃ高いな。よし。ほんじゃあちょっと気になる性能面確かめていこう。さて。ステータスが体力が4590、スタミナが1776、重量が577にメレーが295と。なるほどな。なんかまあまあ高いな。あれか、カルノぐらいかな。言うてしまえば。カルノぐらいの、まあ、サイズ感でステータスっていう感じかな。走り方はね、なんかドタドタしてるな、なんか走り方。この顔つきとかスタイリッシュやのに、割とこの走り方がドタドタしてて、まあ、これがやっぱずんぐりしてる感というか、そんな感じがするな。そしてなんか、野生やとつかみ攻撃してたけど、使えるのかな？さあ、どうだ？え、なんやこれ。吠えただけか。あ、吠えただけやな。噛みつき、通常攻撃は、まあまあって感じか。通常攻撃はまあまあ。ほんで、あー、乗りながら銃は使えへんのか。やっぱりカルノみたいな感じかな。ほんで、ジャンプはできひん。だって、つかみは、あ、これかな。ちょっと待ってよ。いた、どうどうや。ほら、つかめ。あれ、つかめへんの。あ、つかんだ。掴んだけど、あ、そっか、こいつらがやっちゃった。ちょっと、俺が掴んで取ったやつやのに、お前ら。ちょっとお前らそこで待っとけ。さ。さ、こんな感じ。ああ、だいぶ、なんか顔アイコンもメガロやったけど、メガロベースか。どっちかというと、カルノよりは。体型的にも結構メガロっぽいもんな。なんかちょっと可愛いな、これな。運んでる感じ。食べようと思えば食べれますと。まあ、こんな感じか。つかみと通常攻撃と、あと、あ、そうそうそう。これ見てなかったな。おお。おお、かっこいいね。いいね。これやっぱ肉食恐竜らしい吠え方するよな。さあ、ということで今回はこちらのケラトサウルスをテイムしてみました。まあ、ステータス的にはね、正直あんまり強くはなかったな。あんまり強くはなかったけど、ただこの見た目のクオリティがすごい高いのと、あとね、やっぱケラトサウルスいい品買ったっていう寂しさあったからさ、それを埋めてくれるっていうのがいいよな。まあ、やっぱりね、このアーク、まあ、どうしてもちょっと性能面の方にも行きがちにはなるんやけど、何が一番いいってやっぱりこの生き物の良さ、生きてる感、かっこよさとか、なんかやっぱそこが俺は一番重視したいなっていう点やから、まあその点においてはね、このケラトサウルスマジで完璧やからさ。うん。なんかジュラシックワールドエボリューションっていうゲームがあって、まあジュラシックワールドの世界観を体験しながら、まあ、恐竜を飼って、パークを運営していくっていうゲームやねんけど、まあ、それにはね、このケラトサウルス入っててんけど、やっぱりね、そこで飼ってるケラトサウルスは、ものすごい生きた感じがあったから、このアークでもね、このモッド入れて、このケラトサウルスを、
なんか飼育環境かなっていうのを作ってみて、まあなんかその子で放し飼いにしたらね、かなり映えるんじゃないかなということで、自作のジュラシックパーク作るときにはかなりいい恐竜かもしれへん。個人的にはね、めちゃめちゃ満足やわ、ケラトサウルステイムできて。ということで今回はこの辺で終わっていきたいと思います。またね、こんな感じでモッド生物のテイム動画とかじゃんじゃん上げていくと思うので、もしよければね、高評価、チャンネル登録などなどしていただけるとめちゃくちゃ喜ぶので、よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。またね。